僕の心を込めて光が導く方へ抱きしめながら想いを包んでいく。シャイラジオ、シャイラジオ、シャイラジオ。恥ずかしいけどパーソナリティ頑張ります。皆さんこんにちは、テレビアニメシャイもみじゃまてる、シャイ、シャイ、シャイ、嘘、なんか、かわいい、そしてって言おうとしてシャイって言っちゃった。シャイシャイ、うん、あ、音楽止まってる。さすがにもう一回やりますか。このままでいいってテレビアニメシャイもみじ山てるシャイ役の下地しのです。へい、皆さんこんにちは、テレビアニメシャイ小石川ゆこ役の遠山奈緒です。へい、この番組はテレビアニメシャイ第2期の最新情報や魅力をお伝えしていく公式ラジオです。へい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 ちょっと、まあ、さっきのことは忘れて、アニメが昨日18話が放送されたということで一周空きましたけれども、皆さん待ってました、楽しみにしてくれていましたか、どうでしたか。すごいところで、ね、終わってたからさ、列車どうなっちゃうのみたいな感じでしたけれども、はい、はい、なんとかみんなで力を合わせて列車を止めましたね。小夫婦さん怖いね。なんかやっぱり可愛いけど、ちょっとやっぱつかめなくて底知れない感じですよね。ねえ、なんかさ、笑顔がゾッとする感じの描写あったよね、なんかねえ、なんかねえだっていや、あれはなんかうまく言葉じゃ説明できないよね。イラストの力が強いというか、日高里奈さんもすごくこう素敵にというか、かわこわく演じていらっしゃって、かわこわく、なんかね、微笑んでるんだけどなんか不気味さを感じるというか、すごいよね、あれを声に乗せられるっていうのが、りなちゃんならではだなというか、ほんとさすがのお芝居でゾクッとしましたね。素敵でした。そしてついに、愛ちゃんが移ろうっている理由というか、今までのいきさつがねえ、なんていうんだ、公開されましたお知らせ、お知らせ放送されました。いやー、なるほどっていうね、結構たっぷり描かれてましたけど、はい、いやでもなんかなるほどなんだけど、でもなんかまだちょっとわからない部分もあるよね。そうですね、舞の抱えているなんか闇みたいなのが、それこそね、忍者の里で生まれ育って稽古もしてっていうところで、舞ちゃんがこう忍者の里は、忍者はもう古いものだと思いますみたいなお話を ね、お師匠にしていたりとかね、でそんな中なんかこう突然現れた時丸が、何なんだろうねみたいなね、気になるね、気になるね、このな、気になるなっていう気持ちをずっと持って、アニメを見ててほしいなと いろいろなんかうわーってなったりとかするんでね。ね、はい、明かされる時を楽しみに。はい、そしてあのエンディングがね、はい、特集エンディングになってまして、はい、ペペシャさんの歌うウリプカ、ウリプカ、かわいいタイトルね、耳にすごい残る。わかります、チャンチャラチャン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 、ウリプカチャンチャカチャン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 っていうのがすごい微笑ましくて、めちゃくちゃニコニコしちゃった。ありがとう。年上のお姉さんが楽しそうに、いやいやいや、ちゃんちゃかちゃんちゃんちゃんちゃかちゃんってやってるの。そう。なんかね、はい、やっぱペペシャさんの優しい声と、あのなんていうんだ、陽気なというか、あの独特の、そうだね、音楽の感じがすごい、なんだろう、合ってますよね、すごく。そうだね。素敵だった。あと、ね、ウリプカっていうのが、あの遠山修羅部だと笑顔って出てきたんですけど、合ってます？おー、ね、なんかその笑顔っていうタイトルで、なんか歌ってらっしゃって、なんかここがまたちょっと来週のお話にも通じてくる部分なんじゃないかなって思うので、はい、覚えててもらえたらなと思います。はい、ということで第19話もお楽しみに。それでは参りましょう、今週も最後までお付き合いよろしくお願いします。この番組はテレビアニメシャイ制作委員会の提供でお送りします。
よ。恥ずかしいけどパーソナリティ頑張ります。では皆さんからのお便りをご紹介していきましょう。はい、まずはシャイスターブライト様からいただきました。ありがとうございます。しのしーなおぼー、命預けるわよリーダー。お、16話を見ました。お、はい、あたかも自分のセリフみたいに言いましたけど。いい子じゃないです。すいません。愛にとって水切りの遊びがただ水面を弾くことではなく、うん、目標に突き刺すためのものであったのは面白かったですね。うんうんうん、確かに川の向こうのね、うん、木にね、はい、で石の心を感じるとできるらしいのでレッツチャレンジ。さて話はいよいよ東京奪還編らしくなってきており、はい、突入班のリーダーに選ばれたシャイが、うん、エディブラックに不足しているものを補えと助言と激励の言葉をかけるいいシーンでした。うん、うつろたちに一泡吹かせてやって帰りの一杯やりましょう。なんか癖があるね。シャイスターブライトさん見てその後書いてくれたんですかね。すぐそのままのテンションで ね、勢いあるね。カエルの一杯ややしょうややしょう。まだ未成年です。いやそう、私も多分テルたちはソフトドリンクだよなとか思ってちょっと冷静に考えてしまいましたけど。はい、エレジャさんとかはねお酒飲むでしょうね。でもねそうだね、うん、大人組は一杯やってもらって、うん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 、やっぱレディーブラックのね命預けるわよリーダーとか、うん、なんかやっぱかっこいいんですよ ね、 ねすごい憧れます。うん、わかる。なんかできる気にしてくれるよね。うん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 、うん、いやいいわ、うんうん、好きだもんねレディーブラック。はい、とっても好き。あの本当にちょっと東京奪還編アニメで放送してるからあれなんですけど、うん、原作の東京奪還編の後のね、はいはい、お話とかをすごいいいんですよ。わアニメで見たいなって思う。漫画もすごいいいけど3期はまだですか。気は早いですが、あとねすごいあのシャイスターブライトさんちょっとあの個人的に目の付けどころがいいんじゃないかっていうふうに思うんですけど、ほうほう、水切りのシーンをピックアップしてるところが、はいはい、ちょっといいんじゃないかなと思うんで、おうその心はこの先もお見逃しなく。え、どういうことどういうこと、え、私分かってない。この後も関わってきますからね水切りのシーンは。あー、なるほどね。そうですそうです、そう言われりゃそうだわ。そうなんです。あ、私単純に水切りに興じてしまったわアフレコの時。いやいや、でもそれは別にイコちゃんとしては正解じゃないですか。確かにイコとしてはね、うんうん、シャイとしても別にそれで正解だから。確かに体勢に影響ありませんが。そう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 、言われてみれば。そうなんですよ。はい、じゃ続いてです。吉村さんからいただきました。ありがとうございます。吉村さん、富山さん、こんにちは。こんにちは。じゃアニメ第17話を見ました。ついにヒーローとアマラリルクの戦いが始まりましたね。シャイたちの前に突如現れたアマラリルクの土器、角、爪、尻尾を生やし感情的で威圧感のある悪役と思いきや、素直な性格で可愛いものが好きという本当は悪い人ではなさそうな気がしました。誰からも受け入れてもらえないことに怒りをぶつける土器、自分の価値観や好きなものを否定された気持ちは私もすごくわかるので土器の言葉が強く心に刺さりました。メンロン君と土器が戦う一方でシャイたちはクフフさんと遭遇。クフフさんの操る電車の中にはたくさんの人が。加速するヒーローとアマラリルクの戦い、目が離せません。完璧。あ、すごい。すごくまとなんか美しくまとめてくださってありがとうございます。ね、ありがとうございます。ドキ可愛いんですよ。ドキなんか仲間になれそう。ちょっとおバカさんなのが可愛かったですよ ね。なんか最初に出てきた時もあのあそこにこいつを連れてくんだ、いや私たちそこに行くんでみたいな。あれレディーになんかあ、じゃあいいのかみたいな、ね、めっちゃ可愛いと思って見てましたね。そんな中ね、てるちゃんはちょっとはい、うん、女の子っぽくて可愛いとか言っちゃうからもうね、うん、空を、そう、なんかね、難しいですよね。そうね、昨今ね。そうよ、なんかね、うん、でもさ、こういうところから学んでいきたいよね。あ、確かに、うん、なんか悪気がさ、やっぱないじゃない、うん、ね、だからなんかこういうことで、あ、うっかり人を傷つけちゃうこともあるんだなっていうのを、うんうんうん、またこうやってシャイと一緒に学んでいくというか。確かに、うん、私もやってるかも
もしれないなとかって思ったもん。そうなんですよね。なんかこう自分の中で今までやっぱ生きてきた人生の蓄積からいろいろ発言はするから、ね、思いもよらないとこでね、傷つけちゃうみたいな、喋ってる時もそうだけど、なんかこう X とかでコメントをする時とかも、いや これじゃあちょっと言葉違うかなとかってね、書いては消し書いては消しとかってするけど、それでも足りてないかもしれないなとかってね、思うこともあるから難しいよね。そうですね、なんかこううまくねこうアップデートしていける自分でいたいですね。そうだよね、その気持ちが大事だよね。確かに持ち続けましょうね、頑張ってこう。はい、お、もう一丁いけちゃう。いけちゃう。よいしょ。いっちゃおう。ひねもす様からいただいた。ありがとうございます。しもじさん、とやまさん、ごめんくだしゃい。ごめんくだしゃい。いらっしゃい。あ、いらっしゃい。ふふふ、ここに書いてあるんだ。完璧。いらっしゃい。いらっしゃい。いらっしゃい。第16回発信で、しもじさんの方言に、全世界が和やかな気持ちになったという研究結果が出ました。沖縄行ったらみんな喋ってる。みんなで沖縄に。本当、さて一方、方言がないとおっしゃる遠山さんですが、僕は小石川さんの何々かいという口調が好きです。はいはいはい、確かにもういこぶしだよね。やっぱ最初に読んだ時なんかそのまま受けると思って原作読んでたんですけど、やっぱなんか一瞬考えちゃいましたもんね。いこちゃんやる人どんな感じでこの独特の語尾喋っていくんだろう、これだって現場で、あーこれだこれだこれだってなったんですけど、よかった。あ、面白いですよね。ねえ、確かに君はって言ってね、少年っぽいんだけど、でも別にボーイッシュなわけでもないし、ね、よくよく考えると難しいなって思うんだけど、でもなんかあの漫画を読んだ時に、なんか一個の声がスンってこう浮かんだから、やっぱこういうのは五右衛門なんだなっていうね。確かに、私はすごいしっくりきていたので受ける時悩まなかったから。そこそば持ってるものが違うから、私は一方で私がやるならどうするんだろうって思ったし、なおさんはこれだって思ったわけだし、ね、面白いですね。やっぱそのためにオーディションってあるんやなっていうね。そうですね、逆に私は絶対シャイはできないから。またまた急に。いやいや、やっぱもうシャイはもうしのちゃんしか考えられない。 ありがとうございます。確かにそれで言うと悩みはしてないかも。そんな、なんかまあもちろんどういう気持ちかなみたいなのは考えましたけど、そんななんか喋り方みたいなことまではなんか悩まなかったなって思いますね。ねえ、やっぱキャラクターとの波長っていうのが、やっぱ同じこう人間としてあるんだろうね。ね、2次元と3次元っていう違いはあっても、やっぱそこに魂が宿っているから、なんか確かに先生がこう生み出した魂があるから、こうなんかこう通じ合うものとか波長とかなんかあるんじゃろうね。深いわ。いやでも私は本当に沖縄方言あれめっちゃ可愛かったので、またやってもらいたいなって。だからスイッチ入んないんだって。喋れない。喋れないね。喋れないね。喋れないね。やっぱちょっと喋るって思って、なんか加工入ってる。なんかもう何も分かんない。もう今ちょっと目つぶって喋ってる。今目つぶって喋ってるぐらい、なんか周りの環境になんかこう引っ張られそうで、青い海を思い浮かべた。ザザザザザザザ、メンソーレアグー豚。なんでなんで笑うの。作家さんまでなんでこんな笑うんですか。方言でもない。ブドウ、ブドウ、ブドウ、ブドウの海藻、海ぶどう、海ぶどう。海ぶどうは地元の人はあんまり食べないんですよ。どうなの。私とかは、ま、全然食べますけど、こっちの東京の居酒屋、東京の居酒屋とかにあるから、それで食べるようにはなったんですけど、地元いた頃、逆にやっぱ食べないし、なんかスーパーで見た記憶もなくって、売ってたのかもしれないですけど、
なんかやっぱりそもそも食べないものだから、うんうん、多分目に入っ売ってたとしても目に入ってなかったとかだと思うんですよね。そうなんだ、うん、かわいい、はい、またやってねということでここまでです、はい、引き続きアニメやラジオの感想その他いろいろ送ってきてくださいね。完璧、やった。リスナーの皆さんが恥ずかしいと思うことを共有するコーナーです。ではみんなのシャイを紹介していきましょう。ドキドキ、せいちゃんさん、はい、ドキドキ。僕は買い物カゴの中身を見られるのが恥ずかしいです。こう、レジで会計中すぐ後ろの方に見られていると思うと、うんうんうん、早くスキャンしてくれと願ってしまいます。皆さんは買い物カゴの中身や通販の購入履歴見られるのは恥ずかしいですか、うん、平気ですか。あ、なおさんあんま見られたくはなさそうですね。通販か、微妙。え、何買うんですかなんてちょっと見るか。でも別に通販はあれかな、でも検索履歴はちょっと、あ、でも恥ずかしいというか、うんうんうん、不快？不快？あ、見られたら不快ってことですか？うんうん、あ、そう。また恥ずかしいとは感じ方違うのかな。私あのレジのカゴの中見られるのちょっと恥ずかしいなって思う時はあるんですよ、うん、毎回じゃないんですけど、うん、この前カレー作ったんですけど、うん、すげえなんかすごくない？カレーだからでももうもうどんどん急にカレーが食べたくなって、うん、もうちゃんとカレールーとジャガイモと玉ねぎと人参みたいなラインナップだったんですよ。あ、だからカレーだな。そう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 でカレー用のもうカレー用って書かれたお肉みたいなだったから、なんか別にカレー作ることに対して恥ずかしいってわけじゃないけど、うん、レジの人に、うん、ソーサーって言われちゃった。いや、なんか だけどなんか多分レジの人に、あ、この人今日カレーなんだろうなって思われるだろうなって思ったら、ちょっとなんか恥ずかしいなってちょっとだけ思いました、いいじゃん、カレーぐらい作れよね。いや、まあそうなんですけど、うん、なんか恥ずかしい、ね、なんだ、なんとなく例えば普段から頻繁に料理するわけじゃないですけど、うん、なんかうん、ある程度料理する人だったらじゃがいも人参玉ねぎってなんとなくなんか冷蔵庫にあるようなラインナップではあるじゃないですか、うん、万能くんたちだから、うん、だけどあえてカレーを作るためにその万能くんたちをカレーセットをなんか買ってるっていうのがなんかちょっと恥ずかしいなと思って、うん、なんかニヤニヤしてだからちょっとそこはスイちゃんさんの気持ちわかるなって思いました。なるほどね。いや、そうか、そういうところに恥ずかしいを抱えながら生きている人もいるんだな、うん、私なんかさ、うん、あのカゴを持つほど買い物しないから、あ、手でどんどんこう積み重ねて、はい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 刺身、サラダ、鶏肉みたいな、おうおうおう、ボンみたいな感じの買い方をしてしまうから、そう、なんか本当に恥を抱えずにそっか、じゃあどうでした通販の購入履歴。あ、見た見た、何の別に見られても、うん、どうぞどうぞ。あ、すごい見せてくれた、はいあ、こういうの買ってるでも人のなんか通販の購入履歴見ないから、うん、なるほどなって。ないよね。へー、あ、へー、こんなもんだよ。結構、うん、あのコスメ系がそうねありますね。そうや言っちゃってた、言っちゃって大丈夫だったかな。いいよ全然シャイじゃない、シャイじゃないんですもんね、ナオさんのこれはやっぱり、うんうん、全然。あとなんか置き針とか買ってる。置き針あ、そう、これなんだろうと思ったんです。置き針、置き針って置き針知らない、うん、なんかあのさ、こうシールみたいに肩こりのところにピッて貼るやつ。あ、そういうことか。ちょっとこう体の調子整える系のやつってことか。そう、刺してほっとくみたいな。あ、健康用品です。壺になんか例えば肩こりのところにみたいな感じか、うん、そうそうそう、はあ、2400円本当に恥ずかし
しくないんだな。面白いな、それはそれで。はい、じゃあ次のシャイ行ってみますね。ペンネームりょんりょんさんからいただきました。最近小学生の娘に、なんでパパはママと結婚したのと聞かれることがあります。やん、他にもママのどこが可愛いと思ったのなど、答えるのが非常に恥ずかしい質問をしてくるので、なるほど、いつも曖昧な答えしかできません。お二人もこの手の質問ってご両親にしたことありますか？でもしたことある気がするな。なんて可愛いのかしら。いや素敵ですね、娘さん。いや気になるよな。いや聞いたことはあると思います。あるある。なんて答えたか覚えてないけど私もなんかざっくりとは覚えてるし、確かに。でもこれは確かに恥ずかしいかもね。そうかもしれないですね、特になんか、どうだろう、お母さんとかは結構、ペロッと答えたりしそうですけど、お父さんだとやっぱちょっと気恥ずかしいって感じなんですかね。あ、そう？うん、そうかな。でもなんかもう何せなんて答えてもらったかは全く覚えてないので想像の世界の話なんですけど、答えてもらったかもしれないのにもう一回聞こうとしたら、そうです ね帰ったら聞きますでもなんかいいね、微笑ましいね。だってそりゃ気になるよね。だって生まれた時からさ、パパとママはパパとママじゃん、だからその自分の知らないなんか時代の話聞くのって、普通に興味あるよね。それこそこう幼馴染だったのかとか、大人になってからとか、学生時代も、小中大どこで出会ったのとか、なんてプロポーズしたの、いやーほこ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 みたいなね。ね、どこでとかね。ね、ね、ほりはほり、指輪を渡す時はあの王子様ポーズしたのとかめっちゃ細かく聞いてくる。めっちゃ細かくお城の前でしたのとかね、いろいろ気になりますよね。お城の前、お城の前いいよね、テーマパークとかね。小学生の娘さんらしいなんか質問で、確かにどこが可愛いと思ったの。なんかさ、あるよね、自分の名前の由来を聞いてみましょうみたいな。確かに確かに、ね、その流れとかでこう、そういえばどうしてパパとママはってね思うかもしれないよね。でもりょんりょんさん、こういつも曖昧な答えしかできませんって書いてますけど、まあね、ちょっと恥ずかしいと思うんですけど、結構割とちゃんと答えてくれたら多分嬉しい気はするね。へーって絶対なるもんね。頑張って頑張ってください。はい、ということでここまでです。引き続き皆さんが恥ずかしいと思うことを共有してくださいね。以上、みんなのシャイでした。シャイラジオ、恥ずかしいけどパーソナリティ頑張ります。忍法、人に言うまででもないこと。ニンニン、アニメ2期から忍者の末裔天皇ジャイが登場したということで、このコーナーでは皆さんの身に起きた人に言うまででもない話をメールに忍ばせて送ってもらっています、ではご紹介していきましょう。ニンニン、エセ関西弁はね、本当の人に怒られそう。今の関西弁だったの？ちょっとやってみたけど、あ、薄すぎた。あの多分喋り方の方が変だった。あのおばあちゃんなのかなほら見て、ブースの向こうの皆さんのうなずきを、すいません、私が曖昧にしたのが悪いもしゃもしゃしゃべってただけだね。天王寺姉妹だけにね。あ、そこか、なるほどね。ペンネーム丸いサイコロさんからいただきました。ありがとうございます。しのさん、なおさん、にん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 、 ありがとうございます、うん、目薬を買う際、爽快感や目薬の効果から選ぶのが一般的かと思いますが、僕は見た目の可愛さで目薬を選んでしまいます。自分が買っている目薬はピンクの容器で正方形の形をしており、本体にハートをモチーフにした商品名が書いてあるのですが、仕事中によく、その目薬を見て癒されています。かわいい。どうですかなんかコスメの感覚なのかな。あ、使ってて上がるみたいな。目薬のパケ買い。パケ買い、パケ買い、パケ買い。でもそれをこう、例えばね、丸井さん、江さんのお仕事わかんないけど、例えばデスクに置いてて、見るたんびに癒されるっていうんだったら、それはでもなんか正しい気がする。なんかわかる気がするよね。別に爽快感で選ばない人もいる
から、うんうん、別になんか気にしないんだったらパケ買いがでも結果一番いい気がするね、うん、なんかちょっと潤えばいいなぐらいだったら、うん、全然ねなんかこうみんな潤うし、パケ買いっていう選び方でいいと思う、うん、私はなんかねあの老化現象なのかね目が閉じなくてこれね老化現象らしいの筋肉が落ちてるってことそうへえ眼輪筋っていう、はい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 、目の周りの筋肉が衰えて、うんうんなんかね、目を閉じるのも筋肉使うんだって、うんへだからどうやら日中も夜中寝てる間も微妙に目が開いているらしくて、うん、めっちゃ目乾くのねそれ大変ですねそうだからもうとろみが一番強い目薬を使っていますなるほどパケ買いとかしてる場合じゃないそうなんだ人工涙液みたいななんだっけななんかちょっと何だったか忘れちゃったんだけど長くこう残り続けてくれてとろみがすごいですみたいな目薬を使ってる私も意識したことないからちょっと一回それ使ってみようそれで調子良くなったら私も多分衰えてるってことだいや目つぶってみてあつぶれてるえでも奈央さんは別に閉じてみてください、うん潰れてますよ本当、うん、なんかさ目つぶっててさ、うんうんうん、眼球動かせるじゃない、うん、下向くとさ景色が見えるんだよねえ見えるいや見えないです、ね、目閉じて、うん、眼球動かして下見てあちょっと見えたけどあちょっと見えたちょっと見えたけどなんかその後 なんだろう慣れたらっていうか動かしてたら なんか見えないですずっとちゃんと閉じれる閉じれる私ね結構頑張らないと閉じれない、ね、多分今ラジオの前でみんなやってるトゥギャザートゥギャザーこれでねちょっと閉じないって人は、うん、ちょっととろみのある目薬買った方がいいかもしれない、ね、目大事だからこのチェックの仕方が合ってるかはわからないんだけど私が独自に編み出したやつなのでそうそうそうでも本当にそういうなんか老化現象があるらしい、気をつけなきゃねえ筋肉ですね。ね、うん、やっぱこのコーナー膨らむんだよな。膨らむんだよな。ね、すごいよね。うんうんうん、続きまして、はい、カホン様からいただいた。ありがとうございます。しもじしのぼう、こんにちは。こんにちは。私の財布の中には、うん、ファンクラブの会員証が入っています。ほう。そのファンクラブとは、うん、とあるグループのものなのですが、うんうんうん、そのグループは数年前に解散していて、あら、同時にファンクラブもなくなっています、うん、それでもなんだか思い出が詰まっている気がして、うんうん、会員証をずっと持ち歩いているのです、なるほどな、わかる、わかる。私もあのユニット活動、まあ、いくつかユニットやってるんですけど、うん、某 R のつくユニットをやらせてもらって、まあ、それが卒業コンサートを経て、うん、であのファンクラブも今はなくなっちゃったんだけど、うん、そのパソコン あのお気に入りのところに、はいはいはい、今でもそのファンクラブのあのあれが消せなくて URL みたいなかお気に入りのページのみたいな、そうそう、一覧みたいなところ、うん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 、もうそこをタッチしてクリックしても、うん、あの このサイトはあの現在終了しておりますご愛顧ありがとうございましたって出るだけなんだけど、うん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 、でもなんかそこからなんか削除できないままずっとそのファンクラブの、うん、リストに残してなんかあるお気に入りにいい大事な思い出すごい今の話でなんか心が温かくなりました、うんうん、いい大事なのよね大事でも分かりますねなんかうーん私もなんかそんなユニット活動のとかなんかネットのお気に入りのとかじゃないですけど、うん、なんかあると思うあるよね、うん、全然今思い出せないけどなんかあると思うあると思う、うん、あると思ううん、お財布とかにさなんかこうキャラクターのカードとかさ、はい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 、なんか思い出のなんか公演のチケットとかって入れてたりしないの？しないんですよないちょっとでもこれはないぞ理由があって、うんうん、あのキャッシュレスの時代お小さい財布で、はい、あもう入れられないんですよこう、うん、余分なというか、なるほどね、もう最低限入れてぴったりぐらいのお財布を使ってて今。そっかそっか。そうなんですよ。なのでちょっとそういうこう例えばファンクラブの会員証みたいなカードみたいなのはちょっと追加で入れるには、うん、なんかだったらこれを入れたいみたいな感じになっちゃって入れられないんですけど。わかる確かに。私長財布だからさ。奈央さんが財布を取り出して。
私なんかいろいろ入ってる気がするわ。だってもうちょっと遠くから見てて結構いろいろ入ってるなって今なってます。これあの読み上げれないけど、はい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 、あの私があの養成所の時の恩師が出てた舞台のチケット本当だとか、なんか以前の全然今年のじゃないチケットだった。おみくじとか。あー、おみくじか。ゆえにこの分厚さですよ。なるほどな。お分かりいただけただろうか、うんうん、結構分厚いですパンパン。だから荷物が重くなっちゃうのよね。なるほどな。ミニマリストに憧れる。でも私もでもなんかまああれですけど、あの財布だけミニマリストで、別にあのカバンめっちゃでかいし。そうそうですよ。だからいつも財布探すのに逆に今苦労するんですけど、な財布がちっちゃすぎて。確かにそういうジレンマがね、うん、でもあの全然心優しい人間なんでそこは疑ってないよ誰も疑ってないよ。なんかはあると思うんだけどなじゃあなんか見つけたら今度教えて。あ、うん、見つけたら言いますはい、はい、ということでここまでとなります引き続き皆さんの身に起きた人に言うまででもない話をお送りください。以上、忍法人に言うまででもないことでした。シャイラジオ、恥ずかしいけどパーソナリティ頑張ります。シャイインフォメーション。ここではシャイの最新情報をお伝えします。まずは放送情報です。テレビアニメシャイ第2期東京奪還編は毎週月曜24時からテレビ東京系6局ネット他にて放送中。また毎週火曜正午から各配信サイトでも順次配信中です。続いて楽曲情報です。昨日放送の第18話のエンディングテーマ、ウリプカが本日8月13日より各種配信サイトにて配信されております。 YouTube ではノンクレジット映像も公開しておりますので、ぜひ何度でもご覧ください。続いて商品情報です。テレビアニメシャイブルーレイ第4巻のイラストが公開されました。アイちゃんのとっても可愛いイラストが目印ですので、うん、ぜひ皆さんチェックしてくださいね。ほい、ということで今日はそのイラスト我々も見ております。可愛い、ね、もうピンクが似合う。うーん、好き好き。しかもなんかパッケージの表紙にアイちゃんがいるんですけども、うんうん、裏がね、うん、あの結構シャイのパッケージとこだわってまして、なんちゃった、そう斜めのシャッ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 って穴がこう開いているんですけれども、うんうんうん、ここからあのなんだろう、内側が見えるようになっていて窓みたいになってて、うんうんうん、そうでね、今これは1巻、はい、見本で置いてくださってるんですけど、はい、シャイがいやジャケットにいるんですけど、うん、後ろ見るとあのイコちゃんがこの窓から覗いているという、うん、うん、仕様になってます。アイちゃんがこのジャケットの第4巻飾っていますけども、はい、もう裏側を覗いているのはふうふう、もうお分かりですね皆さん、はい、うつろちゃんでございます。はい、ということでそこもチェックしていただきたいなとね、お手に取っていただきたいなと思います。はい、お願いします。各商品の詳細は公式ホームページをご確認ください。以上、シャイインフォメーションでした。恥ずかしいけどパーソナリティ頑張ります。お送りしてきましたシャイラジ、あっという間にエンディングです。番組では皆さんからのメールをお待ちしています。アドレスはshy-anime@onsen.ag、 シャイのスペルは SHY です。また番組の配信ページにある投稿フォームから送ることもできますので、よろしくお願いします。はい、さて第19回の配信でしたが、ここでしのちゃんから
皆さんにお知らせが。そんな大々的にやんないでくださいよ、凝縮。いやね、さっきのコーナーでなんかあるはずって言ったのも終わったんですけど、あると思うってね。なんか一応今持ってるスマホに中学生の時の写真とかが入ってますって言ったら、それでいいと思うってみんなに言ってもらえたんですけど、ただなんか難しいのが、見返したりするんですけど、懐かしいなと思って、でもなんかまあ引き継ぎ続けてきたら全部入ってるって言われたらそれまででもあるなとは思いました。データをみんな入ってるわけじゃないと思う。本当ですか？そっか、私ない。本当ですか？そうなんだ。だから、いいと思う。わあ、見たいね。見ます？ね、ちょっと皆さん見られないですけど、私が代わりにちょっと見させていただいて。なおさんだけですよ。やった。ちょっと待ってください。見てみるもんだ。あら、あら、まあ、かわいいです。本当ですか？メガネ。まあ、はい、メガネです。って言ってよかった？大丈夫だった？全然大丈夫ですよ。あの、髪長い。あ、そうですね。黒くて長くて、あのメガネが、結構あの太縁の。あ、そうですね。なんか真面目そうな。今は垢抜けって感じ。なんか恥ずかしいんだけど。えー、かわいい。前髪でもね、分けてて。あ、そう、鶴香さんが拍手してて。ね、めっちゃ拍手喝采やった。めっちゃ尊いですね。かわいいね。でもめっちゃしのちゃんって感じ。あ、本当ですか？わかるね。いや、ここだけの内緒の写真ですよ。でも今見て、画質で時代は感じましたね。あ、そうですそうね。拡大してもちょっとフルだとこんな感じなんですよ。うん、うんうんうん、写真もしゃべったみたいな感じ。あ、確かに。あ、いや、多分、え、違う、あた、多分その SD カードとかで、多分引き継いで、データを引き継いでいった結果、なるほど、ここに一番古いのが残ってるって感じだと思います。なるほどね、当時のガラケーか分かんないけど、それの精一杯の画質で撮ってるみたいな。そうです、ガラケーです、ガラケーです。あ、すごいですね。あの、すごい科学技術の発展がすごいですね。いや、我々の時代すごいよ。うん、ねえ、いやー、というすごいお宝写真ありがとうございます。すいません、なんかお見苦しい。いや、ちょっと脳内で一生懸命構築していただいて、私の拙い実況ではありますが、すいません、すいません、可愛かったです。ありがとうございます。ということで、この辺でお別れです。温泉プレミアムサポーター特典のおまけもありますので、ぜひ聞いてくださいね。はい、ここまでのお相手はシャイ、もみじ山てる役の下地しのと、小石川いこ役の遠山奈央でした。またね。この番組はテレビアニメ「シャイ」制作委員会の提供でお送りしました。